ソシエダ、久保の後釜にあの男を予定。スペイン1部レアルソシエダードが、日本代表ミッドフィルダー久保建英の流出に備えて、韓国代表ミッドフィルダーイ・ガンインをリストアップしていると、スペインメディアエルゴルデジタルが報じた。久保はレアルソシエダード1年目の昨季に大ブレイク。今季もチームの中心として欠かせない存在となっており、古巣レアルマドリード復帰や欧州ビッグクラブからの関心が取り沙汰されている。そんな状況を踏まえて同メディアはチュリウルディンレアルソシエダードの愛称のスポーツディレクターは、久保の後釜となる選手を求めて市場を探し始めた。久保の後釜を探すのは実に複雑で、簡単な仕事ではない。しかし、久保の後釜となるお気に入りを見つけている。イ・ガンインだと伝えた。スペイン一部マジョルカから PSG 移籍1年目の今季だが、リーグ戦2試合で133分のプレーにとどまり、現在は優勝による兵役免除を目指して、韓国代表としてアジア大会中国杭州に参戦中。チームへのフィットを難しくしている。このまま PSG で定位置を確保できなければ、慣れ親しんだスペインでのプレーを再び求めてもおかしくはない。とはいえ、すべては久保の動向次第。残留かステップアップか注目が続きそうだ。ミニメッシの代わりが、務まるのか？プレスタ違いすぎひんか。イガンインはマジョルカで無双したのはすごいやん。また久保のケツ追っかけるんか。圧倒的な守備力の低さに震えろ。足が遅いのが致命的。今だと高すぎるやろ。ないと思うわ。ソシエダさん後釜もっと考えた方がいいんじゃあ。こちらは世界のフットボール2チャンネルです。あなたの持っているサッカー知識をぜひコメントにぶつけてコメント欄を盛り上げてほしいです。他にも面白い情報を最新で知りたい方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。